アステカ時代のテスコココ1847年のテスコココテスコココはかつてメキシコ中央高原にあった氷炭型ないしタツノオトシのような形状をした南北約6 5トルにわたる大きな湖であった現在は南北2 0トル東西十数キロメートルが残っている13世紀頃テスコココの北端には シャルトカンというトゥランをはじめとして数個の小島を持つ、シャルトカン湖があり、氷炭のくびれの部分を経て、本体の東岸に、テスココ、西岸にアスカポツャルコ、東から突き出た半島の先端近くのクルワカン、半島に区切られた南東端のチャルコ湖上の小島に築かれた、ヒコなどのトゥランが反映していた。アステカの首都テノチティトランは、西岸近くの小島に築かれ、 クルワカンの築かれた半島と、西岸、テスコココのくびれ部分に大きく半島上に突き出た、北岸に、包み道が築かれていた。現在は、メキシコシティがある。前述のように、テスコココの埋め立てを経て立地されたために地盤が緩く、メキシコ自身では甚大な被害が生じた。詳細は、リンク先を参照。ありがとうございます。